挨拶、舞台挨拶、岡山県。楽しみにしてます。大阪から4時間半。シッツさんです。ビジネスホテルの部屋です。置いた。失礼します。こんな感じ。ちょっともう広げてるけど。わすごい散らけてしまってるわ。はい、今日はここで寝ます。配信しようかな。ちょっとやったのかな思ってて感じ。夢スタジオさん、すごっ。あ、すごい。ここに繋がってね、すごい。あ、すごい、さっきの。あ、すごいですね。贈り物がすごい。どうですか、シートさん。おお、遅い。タイムラプスみたいになってますけど。いや、楽しみですね。どうですか。あ、ありがとうございます。群馬県。群馬、楽しみ。僕初めて、人生初なんで。同じく。なんかそう、新鮮な気持ち。あ、でもなんかいっぱい入ってくれてるみたいで。ほんまですか。はい。嬉しいね。この映画も見てほしいしね。はい、いや、ほんまにそうですよ。僕らの、まあ、本業でもある歌もね。ちょ、ほんまに。それもぜひ聴いていただいて、頑張りましょう。頑張りましょう。お願いします。ここが照明、ちょっと上がろう。こんな感じです。あ、すごい。結構お客様も入っていただいてます。いや、ありがとうございます。本番までもう少し、あと1分です。緊張するわ頑張りましょう。お願いします。お願いします。どうも。一応今回の、うん、映画の脚本を務めましたので、ちょっとオープニングの方を、はい、トークを監督と一緒にやっていきます。よろしくお願いします。それが終わり次第上映が開始、うん、本当にね、僕たちの夢を。おっ、吉弘ちゃん、おっ、ユーマ、ユーマ、ユーマじゃないですか。あ、そうそう、ユーマですか、ね、ウマじゃない、はい、まあ、あ、すごい、すごい、あ、ダンサーや。あ、すごい、当たっていった。今日の作品上映も、ちょっとでもね、僕たちの命を込めて、そうですね、詰め込んだメッセージが届くことによって、やっていきたいと思います。お願いします。よろしくお願いします。楽しみですね、うん、よろしくお願いします。もうそうなんです。群馬県、行きましょう。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。マスクの今日はオールピース、はい、YouTube シアター、うん、キャッチボール、キャッチボール、2日目でございまして、ね、初日が岡山県で、ね、そして2日目、謎に真反対の、群馬県に来ましたけれども、まあ、YouTube で上映されるやつは、今から見ていただく感じのやつの、まあ、長かったり短かったりする、ちょっとね、尺が変わってくるんです、変わってくるんですけれども、はい、今日でしかない、今日しか見れない、来ていただいた方しか見れないということ、はい、なってます。どうしても今日見たやつを見たいという方は別途でね、販売しますんで、6万円になっておりますんで、よろしくお願いします。新しいプレステ買い。今から上映するキャッチボールなんですが、これは本当に実話の話です。そうですね、僕の身内の話なんですけど、僕が体験してそれを皆さんにも共感していただきたい。それは何でかっていうと、生きる力、人が生きるっていう力とか、やっぱり親子の愛だったり、人の大切さだったり、そういうところをなんか今どういう心境か本当にわからないけど、
なんか再確認していただけるタイミングでもあるかなと思ってて、やっぱりコロナがあって大変な時期で家にずっといなければいけなくて、そして、人と触れることもできない、そういう中で、なんか自分の中でいろいろ考えるところってあったと思うんですけど、人って本当に大切なんだな、家族って大切なんだなっていう気持ちになっていただければなと、今なっている方はより再認識の思いで見ていただけたらなと思っております。映画キャッチボール上映いたします。よろしくお願いします。お願いします。ご覧いただいた、この映画キャッチボールなんですけれども、本当に現実的なストーリーをそのまんま作品にした形なんですけれども、これが本当の生きる力なんかなと思いました。ね、しれっと全員でできております。そうです。ライブの方を進めていきたいと思いますけれども、はいはい、ということで、じゃあまずはトップバッターはドゥークからお願いします。お願いします。では、トップバッタードゥーク歌わせていただきます。ブルームスという曲です。よろしくお願いします。ありがとうございます。どうもありがとうございます。ありがとうございました。では、もう一度ね、今日ここに来たオールピースのメンバーを、ご紹介したいと思います。今日見た感想などなど、皆さんがチャンネル登録していただいたと思いますが、そこにコメントだったり、またね、4月上映された際にはもう一度、ゼロに気持ちをしてまた見ていただいて、コメントなんか書いてくれたり、また拡散ですよね。今この時代 SNS を便利な方向に使っていきたい、人を傷つけるものではないと思ってます。なので、便利なものが我々にはあるので、そこをうまいこと使ってですね、広めていけたらなと思っております。最後にね、お届けしたい曲があるんです。あるんです、これはこの主題歌になっている、またねきっとという、ね、監督がね、思いを込めて、思いを込めて、絵みたいに言う思いを込めて、書いてね、はい。この映画に向けて、けいちゃんがね、作詞作曲をして、そして、まさやの親友役である、よしひろ、役である僕が、ちょっと歌わせていただいておりまして、いろんなそういう目線だったり思いっていうのを、すごく詰め込んだ、一曲として、主題歌とさせていただいております。聴いてください。またねきっと。これからちょっと神戸でね、3公演、神戸が3公演目なんですけど、YouTube 公開した後も、こうやってね、みんなでこういう試写会というか、なんていうんですかね、上映会というか、YouTube は YouTube でいいんですけども、この大画面で、そして、大音量で、なんか聴けるようなね、そういう場所、時間も、作っていきたいなということで。クラウドファンディングみたいな感じのステップアップファンディングみたいな、ちょっと今考えておりまして、皆さんの、ね、無理のない範囲で、ご支援いただいて、僕らもお返しもしつつ、こういう上映会を、全国各地で本当に地道ですけど、伝えていきたいなということで、これから企画していこうかなと思っておりますので、またぜひそちらの方も、ご協力いただけたらすごく嬉しいなというふうに思っております。よろしくお願いいたします。はい、これからも映画キャッチボール、ぜひ応援よろしくお願いします。では、写真タイムちょっとさせていただきたいと思うので、皆さんよかったら今日の記念に5、4、3、2、1、0、はい、ありがとうございます。